そうで、ちょっとメイクしたんだけど、今日のメイクはちょっとね、なんか違うかも。あんまピンク使わなかった、今日のメイクは。って感じです。そう、マイカーのやつが発表されたんです。ちょっと待って、ご飯じゃなくて間違えた。料理作るのは一旦5分ぐらい話してから作り始めるね。それで、なんだっけ。あ、そう。ありがとう、みんな、だるまとかありがとう。嬉しいよ、本当に。日賀直さん、ありがとう。マイカー、ありがとう。そう、マイカーの、10月の4日のやつのマイカーのやつに出ます、私。本当に、やばい、やばい、やばくはないですよ。楽しみですよ、めっちゃ。ちょっと待って、涙袋濃くない？まあいいや。めっちゃ楽しみなんですよ、本当に。いや、まだ、ちょっと作業。なんか、本当に言うてね、まだね、3曲くらいしかやってなくて、だからもう焦ってます。あ、でも自分ではやったけど、その自分でポジションでやったことないから、そう、マイカーのリスまだ2回しかなかったから、頑張ります。鼻だれも次の日あるからね。2本ぐらい欲しかった？キッチンさん、誰もありがとう。そう、ちょっと頑張って2位になりたいです。あと3位との差を広げたいので、皆さんもよろしくお願いします。おのっぴ、結婚してありがとう。いいよ、時間過ぎたら勝手に消えるんじゃないかな。え、違う、もったいないから。1分早かったから、1分ん1分多分朝とお昼で短くやっちゃったから、12時になったら消えちゃうけど、1分少なくなっちゃうから1分早めにやったってことね。おのっぴ、誰もありがとう。そう、マイカーで、初めて、なんか、新公演が始まる前に出れると思わなかったから、びっくり。新公演でうちらが、新公演のアンダー的な感じで出るのかと思ってたから、そう、マイカー、まあ、新公演じゃないけど、マイカーに出れて嬉しいです。マッキーさん、ハートありがとう。ミサも誰もありがとう。マイカーのハート、マイカー？ちょっと待って、やばい。最初からやり直さないと。山ちゃん、レインボースターありがとう。ユナイテッドさん、ハートありがとう。岡山、楽しみです。山ちゃん、レインボースターありがとう。ピノピさん、おめでとう、ありがとう。ありがとう、山ちゃん。山ちゃん、レインボースターわたわ、レインボースターたわ、ありがとう。嬉しい。ありがとう。加藤さん、ハートありがとう。プリン、ハートありがとう。アルフェスもね、そう、岡山多いですね。教室さんありがとう。前川からの花だれ頑張る。そう、2日ね、連続で、めっちゃ久々な感じなんですけど。頑張ります。ちょっと、通知が。頑張ります。教室さん、誰もありがとう。嬉しい。マイカ？マイカ。山椒さんも誰もありがとう。リンボさん、ありがとう。ギリギリ使い切りたい。安藤さん、ありがとう、だるま。ズズさん、ありがとう。岡山ってね、びっくり。広島じゃない。待って、タワー！待って、本家さん、おめでとう、ありがとう。待って、ズズさん、だるま、ありがとう。5本指ソックス使ってない、どういうこと？そう、3期で初めて、嬉しい。3期で初めて課外活動で出るの。嬉しい。ありがとうございます。あ、でも、四国はもうやったかな。わかんないけど。キッチンさん、ありがとう。マクさん、ありがとう。そう。かなうちゃん、7フェス。それはちょっと出ないです。かんちゃん、誰もありがとう。明日よろしくね。ありがとう。ありがとう。じゃあ、ちょっと何ありがとうって そう、明日は船ですね。みんなで一緒に船を漕ぎましょう。あ、漕がないか。山ちゃん、あれ 待って、なんか 喉が乾燥した。山ちゃん、タワーありがとう。嬉しい。待って、びっくりなんだけど。嬉しい。ありがとう。やったー。ありがとう！山ちゃん、嬉しいよ。だわ。お昼も、朝も、お昼も、朝も、お昼も、夜もありがとう。こんなたくさんの、嬉しい。もう嬉しくて泣きそう。もうほんと昨日さ、もうみんなのこと考えてたらさ、なんかもう、なんか、改めてさ、なんかファンの人でさ、本当にありがたいなって思ってさ、昨日の夜さ、泣きそうになりながらさ、動画見てた、ダンスの。最近はね、それでね、そう、それもあって、このイベントマジで悩んだんです。この、
イベントと悩んでたじゃん最初、めっちゃなんか忙しいかもしれないから。だってあの新しい公演が2公演分ってことだから、花誰も前回もやったことないから。次花誰はさ、覚えなんかやったことある曲多かったけど、前川さんの公演、前川さん公演でさ、そのなんて言うんだろう、レッスンも前回まだ始まってなかったから、だからね、本当にもう全てが初めてだけど頑張ります。でもなんかさ、それも全部達成して、なんかこれもやったらできたらなんか自信がつきそうって思いました。東さん、吉川さん、だるまありがとう。タワーありがとう、嬉しい。タワーに屋根をつける、雨が降らないようにね。空がにゃんさん、だるまありがとう。アピドプさん、ありがとう。岡山嬉しい。皆さんキラキラ星とかでも応援よろしくお願いします。かなさんのせいで弱めぼせっぱとも嬉しい、涙です。みけちゃん、ハートありがとう。タコありがとう、嬉しい。みけちゃん、タコありがとう。タコタコパラダイス。みーたさん、だるまありがとう。足がリラックス、そうなの。おやじいさん、レモスターありがとう。エイトルさん、レモスターありがとう、嬉しい、ありがとう。みつるんさんも、だるまありがとう。みーたさん、だるまありがとう。晴れるといい、それな。みーたさん、だるまありがとう。ソーリーさん、ハートありがとう、嬉しい。ちがって、あいたさん、だるまありがとう。みんなありがとう、本当に。ちょっとでも2位に近づいて、3位、2位と、3位ん、あ、私さ、4位と差をつけたいです。もう本当に、やばい。なんか、結構見てるとさ、あっという間にさ、なんか、抜かされてくからさ、びっくりだよね。嬉しい。いちごになりたいさん、誰もありがとう。ハートありがとう。エイトルさん、タコありがとう。タコパラダイスありがとう。なんかスイパラみたい。スイパラ行きたくなってきた。ワニの天ぷらどういうこと。山ちゃん、誰もありがとう。WCC さん、ハートありがとう。山ちゃんありがとう。そう、料理配信をします。じゃあ、そろそろ料理の場所に行こうかな。山ちゃん、誰もありがとう。マピノピさん、ハートありがとう。ノッピーさん、ありがとう。なるみさんだ。山ちゃん、イノさん、ありがとう。あ、X にシェアしよう。よいしょ。オッケー。山ちゃん、なるみ、ありがとう。かなおちゃんの影響を受けて学校で先生に反抗的な態度を取るようになってしまった。え、ちょっと待って、かなおのせい、やばいんだけど。え、かなおのせい。あ、かなおのせいだよね。確かに、かなお結構反抗的な態度学校で高校抜き取ってたから。それかな、みゆぽん。困るな。今日はね、なんかたまたま街中、うち普通に今日お買い物行って日用品とか、この今日の食材とか買い行って、街中にいたら、なんかリア中にあった。びっくりした。わぁ、リア中だってなんだ。リア中と会いました、今日。メンバーと最近ね、会うことがないから久々だった。マピノピさん、誰もありがとう。今泣いてる動画見てる。え、なんで泣いてた、泣いてないよ。私泣かないもん。ヤマちゃん、誰もありがとう。嬉しい。そう。フラストレーション。トゥートゥートゥー。あー、ちょっとま、ちょっとね、あとに回してるの。本当に。あとに回しちゃってる、それ今。え、やった、ちょっとでも2位に近づいて嬉しい。山ちゃん、だるまありがとう。もやし食べながらギフト投げてる方だな。え、違う、え、でも本当に、え、結構これガチな話なんだけど、うちファンレターめっちゃ好きで、好きでっていうかなんか、めっちゃ読むの好きで、ファンレター読みながらはよく泣いてる、一人で。なんかさ、夜、しかもさ、あの、ファンレター読む時間が夜とかだからさ、もう嬉しいんだよね、めっちゃ。なんか感情がさ、高まってるからさ、めっちゃ嬉しくなる。ファンレター、山ちゃん、誰もありがとう。ライモさん、スレモさん、ハートありがとう。さかなクンさん、ありがとう。ビーバーブラザーズ、カード、待って、ディズニー来た。ユーナさん、プリン、さかなクンさん、ありがとう。ハート、ユナテツさんも、ありがとう。タコ、みんなありがとう、本当にみんなありがとう。こんなにたくさん応援してくれて私嬉しいよ、とっても。キャリーさん、タンポポさん、マサノリさん、ありがとう。頑張る。向井一さん、ありがとう。わさび大工さん、ありがとう。だるま、なるみさん、まこさん、かわい、ありがとう。やすべ、ありがとう。え、ラーメンじゃない、料理作れないと思われてるでしょ。じゃあちょっとね、移動します。じゃあ、え、みんなありがとう、本当に嬉しい、嬉しすぎるよ。
お話し会やった楽しみ。あれを作る、そうあれです、あれあれスイパラキのスイッチやってるのもこれね、誰か誘っていくしかないです。安部誰もありがとう。いや本当に高価値で、あの僕体じゃない花だれと、あのなんか今日顔でかあ顔でかくない、あの 花だれとマイカーのレッスン終わったら誰かと行こう。ミューポンとかリアッチョとか連れてこう。モビナビさん誰もありがとう。瀬戸さんあとありがとう。え、かわいいエプロン？いや、エプロンあるけど、私、エプロンつけるのなんか恥ずかしくて、エプロン買ったのに、結構1年前とかにつけたことないです。瀬戸さん、誰もありがとう。そう、明日の配信の企画もしなきゃ。では、ちょっと移動します。一瞬で、ちょっとライト消していこう。しっかり節約、節電、大事。いて、いて。危ない。ちょっとスリッパが履けなくて転びそうになる。よいしょ、じゃじゃーん、私のキッチン。ちょっとね、しっかりね、しっかり、ちょっと、あ、今日髪の毛はツインテールです。お料理するから、本当はこの服だと、あの本当はあのこの服だと下ろしたかったんだけど、お料理するから縛った、ツインテール。よし、ちょっと待ってね。なんかいつもさ、ちょっとさ、ドアが開いてるの怖い、やめて。では料理を、イベカナクッキング、レッツクッキングですけど、でもちょっと下の方がいい。え、こんぐらいがちょうどいいじゃん。では駅芋さん、ハタありがとう。いや、リアちょっと話したよ、ビス頑張ってねって言われた。もう本当にいけるよ、カナウちゃんなら美女頑張ってねって言われた。可愛かった。本当に、え、待って待って、イヤホンがある、なんで普通にさ、普通にこんなとこにイヤホン置かないでしょ普通。まあいいや、でもやっぱり水入っちゃってるし、あれかな、お出かけから帰ってきた時にイヤホンここに置いたのか、置いとこう。平田おじさん、ドラマありがとう。そうです、聞こえてありがとう、するよ。カナだけしか発信してないの、猫。頑張る、じゃあ。ファンレター、え、本当にみんな待ってる、ファンレター。写真の時間だから、夜は。のっぴーさん、ドラマありがとう。ファンレター書いて。結婚、オッケー。りさん、ドラマありがとう。はい。では、今日作るもの、大発表。あ、ちょっと待って。ここにね。まあ、いっか。今日作るもの大発表、ちょっと待ってて、ちょっとさ、あ、ちょっと手相占いしないでね。残りに材料があったの、取るの忘れてた。今日は、あ、じゃあ今日は、あ、でも作り方わかんないけど、まあいいか。今日はサイダー缶を作ります。サイダー缶を作ります。みんなに、みんなもこれさ、もうガルクとかしといてさ、みんなサイダー缶食べたくなったら作ってみて、本当にめっちゃ美味しいから。ナッピーさん、誰もありがとう。ニーのルーム配信ないの、え、じゃあ抜かしたい、頑張る。テスト中に寝てたところを起こされて、何ですかってやばい。なんでめっちゃ可愛い、可愛い、そういう子大好き、反抗期の子で、反抗期って言ってたのこれやけど。ヒロコロニーさん、ありがとう。テイカさん、誰もありがとう。手首からマンゴー、どういうこと、何、マンゴー出てこない、どっからマンゴー、マンゴーなんてもう買ったことないよ。ファンレターを花紙するわけないでしょ。山吹さん、ヒロコロリンさん、アイスレモンさん、アクアありがとう。ライムさんありがとう。レンチンプリン何それ。ゼロタピさん、ライムさんありがとう。カップ麺じゃないよ、スイパーしといて。カンちゃんありがとう。インスタ載せるスイパラ、スイパラ大好きなんだよね、前よく言ってた。ボンチさん、あとありがとう。ボンチさん、誰もありがとう。山ちゃん、レモスありがとう。予想はだし巻きブブ。山ちゃん、誰もありがとう。みやまさんありがとう。みんなありがとう。コスプレ側にエプロンつけないと。山ちゃん、レモスターともありがとう。嬉しいよ。5部屋ぐらいありそう、10部屋ある。そう、このスリッパはサーヤンさんがくれたやつです。じゃじゃん、かわいいでしょ。ジェラピケのスリッパ、サーヤンさんがくれたやつです。昇格祝いでくださったやつです。嬉しい。
始まってすぐ寝てて、やばい、始まってすぐ寝るのどうかしてる。私はちょっとテスト受けてたよ、適当に書いて寝たよ。その後エプロン恥ずかしい。キッチンは綺麗です。岡山のマイカ嬉しい。ではしおりんだるまありがとう。そう、昼よりメイク自然、昼はアホもほぼすっぴんだった。あ、今日のトップスもグレイルです。正解です。ちなみにこのスカートもグレイルです。でもこれワンピースみたいな、本当に全身見せたいんだけど、ワンピースみたいになるの、これ2つ合わせると。キッチンキッチンさん歓迎案件。ではちょっと喋ってないで、早く作れって感じだから。セイク誰もありがとう。リサハトありがとう。ズデさん、リサン誰もありがとう。なんかそう、キッチン、あ、山ちゃんありがとう。全部にラーメンに2本混ぜない、確かに。セイ君、山ちゃんありがとう。では作っていきます。結婚のっけ。スクショタイム。ちょっと喋りすぎちゃった。もう本当喋るの大好きだから、本当たくさん喋っちゃうの。今日の靴下かい、ブブー、靴下履いてませんでした。ではこれさ、消した方がいい。あ、まあ明るい方が見やすいか。ではゆでかなクッキング教室スタート。みんなも真似してね、かなのクッキング。あ、まずは手を洗うんです。クッキングはちゃんと石鹸もありますよ、私の家。去年ママが普通にさ、あの家でさ、あの広島に引っ越してきた時に、家の準備してくれた時にこの石鹸を置いてってくれた。はい、じゃじゃーん。あ、タオルない、ちょっとタオルない、タオルない。タオルはこちらにあります。こう映ってる？あ、映ってなかった。タオルで手を拭いたからもう綺麗です。綺麗綺麗。エプロン、三角巾、マスク、やばい。材料は多分足りてます。ダースさん、みゆみゆさんありがとう。山ちゃんありがとう。ダースさん、ドラマありがとう。みんなありがとう。ドラマ手元映すよ。ではまずサイダー缶の作り方。うーん、なんか大型だし ENTP とか ENFP だから量は目分量なんですけど、トシタさんありがとう。トシタさん久々だ。浴槽に入れて作らないよ、しっかり買ってきたよこれ。あ、ちょっとこれ買ってきた、カップ。あ、危ない。エプロン姿見たい。じゃエプロンつけるかつけないかどっちか、じゃあみんな決めてください。私エプロンつけたら知らないけど、エプロンあるよ。自分で作った料理美味しくないことに気づかない。やばい。そう、大型だから目分量です。私はこれ、エプロンどこやったっけな。あるけど、あるけど、確かにエプロンなんて実験。私エプロンつけたことないからわかんないんだけど、どうやってつければいいの。これこの前もさ言ったよね、なんかもう何これ。誰もありがとう。ゆういちにゃん、割烹着って何。あ、あ、でもいけるかも。これはちなみにどこで買ったでしょうか。調理実習の時、私、あのね、嫌だった。エプロン嫌いだからつけなかった。待って、わかんない。ちょっと待って、そう、つけれなかった。違う。だってないんだもん、上が。これは、こうするってこと？ファンにもらったものじゃないよ。自分で買ったよ。ダイソーって言うな。ダイソーじゃないわ。ちゃんと買ったわ、自分で。ちょっと待って。これ、どうやって縛るの？セリアじゃない。スリーコインズ。ここでどうやって縛る？これ、どうやって縛るのこれ。あ、わかった。こうか。こう。絶対違うよね。まあ、いっか。こんなもんです。あ、でもこれ取れちゃう。ちょっと待って。取れたんだけど。どういうこと？ちょっと待って、待って、待って、本当に。やばい、やばい、やばい。こうか。
ちゃでかくなっちゃった。待って難しい。これさ2個とかないの、紐蝶々結び、蝶々結びでも片方がないんだよね。もう一個ちょっと、どういうこと、こういうこと、ちょっと料理が始まんないじゃん。あ、できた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 、でこうすれば、あ、あ、来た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 、入れがない、エプロンで2時間経っちゃう。エプロンをつけたことないことがバレちゃった。あ、でもエプロンしてもしなくても見えなかった、あんまり。よかった、でも本当に恥ずかしいからあんまつけたくないんだよね。え、これ前に、前にやればいい、これ。よっしゃ、前にやろう。え、まあ、でも後ろまで行っちゃう。まあいっか、から人生初エプロン、イエーイ。ちょっとシワで嫌ですね。初めてつけた、なんかやだ、なんか恥ずかしいですけど、これなんかやだ。これも合ってる前で、あ、でもポケットがあるから合ってる。なんかやだ、なんかやなんだけど、すごいエプロンなんてしたことないんだけど。でもピンクでよかった、可愛いのかって。ちょっとこのシワが気になるけど、彼女感あるの？だって彼女って普通にさエプロン着て作んなくない？まあいいや、もうちょっとこういうのはね、あんまりつかからない方が、恥ずかしい時の対処法、もう恥ずかしい時はね、あまりつかからなくてね、すぐもう進めちゃえばいい。はい、で始めます。皆さん無料ギフトでも応援よろしくお願いします。やっぷりさん、誰もありがとう。なんかここにいると泣いてるみたい、なんか瞳がほら白いものがあるのかな、なんか。みんな教えてくれてありがとう。では始めます。何、カエル化される、 なんと、爽やか飛びつきエプロンしてるわ私。あれ、本当にカエル化なんだけど、自分って間違えてさ、ああいうのさ、焼肉屋さんとかでさ、こうエプロンとかさあるじゃん、あれ私間違えてつけて帰ったことある。本当に恥ずかしい、やばい、自分でカエル化エピソードちゃった。ひろみさん、誰もありがとう。これゼラチンじゃない、あ、そっか、材料も紹介しなきゃいけないのか。これは粉寒天です。やったうちさん、誰もありがとう。で、スリーさん、ひろたおじさん、山ちゃん、誰もありがとう。みんなありがとう、嬉しい。カエル料理じゃない、カエルじゃない。サイダー缶を作るんですけど、なんだっけ、作り方、あ、まずは、ちょっと待って、本当にさ、なんかめっちゃ量が多いんだよね、なんか作り方調べたら。だからさ、それを1個分じゃない、ちょっと少なくするから170ml ぐらいでも、これでこのカップ5個分ぐらい作れる。170、この聞いてください、私計量カップが家になくって、でこれが多分350とかのコップなんです。これ書いてあって、下に350、ちょっと誰か見てほしい、見えるかな、まあ、350って書いてあって、だから172リットル、そうそう、172リットルぐらいを、ちょっと量減らしてるから、だから多分こんぐらい、こんぐらいをまず鍋に入れます。でも本当にこれ書いてあるんですよ、355だ、これ便利だよね、スタバのやつです。これ計量カップは今後使うことがないんです、いつも使いません、目分量なので。計量カップでジュース飲んでるわけないでしょこれはママから去年送られてきた大量のシロップです、かき氷を。これも使う、一旦火を使うから、換気扇。山ちゃん、誰もありがとう。一旦、まあでもこれが大型なんで許してください。大型ってもんです、これが大型は。みんなこうやって計量カップ使いません。あ、間違えた、あ、待って待って、火つける前にこの、これ 4g、 多分 4g を、 4g を入れます。合ってるかな、まあいいか。あ、手元が何も映ってない。すべての大型に謝りなさい。なんで？で、入れました。あ、固まっちゃう。今、粉、寒天を、この中に入れました。で、火をつけて混ぜます。中火。
にガスの匂いがする。ちょっと作り方難しいな。これさ、蒸発したらさ、蒸散みたいな、蒸発かわかんないけど、蒸発したらさ少なくなるくない、よいいのかな。まあいっか。山ちゃん、空がうにゃつさん、ありがとう。大型だけどさすがに切りかぶ、え、じゃあ大型のイデカナウは計量カップ使わない。イデカナウっていう名前の子は計量カップ使わないんだよ。大型のもうちょっと狭めよう。はい、山ちゃん、誰もありがとう。そうす、え、そう、蒸発したら、よいしょ。で、これを、え、なんだっけ作り方忘れちゃった。ちょっとだけ水足した、少ない気がしたから。なんで作り方わかんなくなっちゃった。嬉しい、ミラーボール嬉しい。山ちゃん、誰もありがとう。ミラーボールありがとう。え、待って、作り方わかんない。え、どうすればいい、いつ砂糖入れるの。ありがとう。あ、そう、溶けた砂糖、そう溶けたから砂糖を入れます。砂糖、胡椒は入れないです、甘い料理なので。蒸白糖っていうやつを入れてみます。今は、今は、あ、そっか、何も手元見えないのか、ちょっともうちょっと手元映せないのかな。今はやばい、今沸騰してます。今沸騰して砂糖を入れます。砂糖をなんか本当は4人分みたいな、めっちゃ大音量作るときは、あ、やばい、沸騰して溢れちゃう。大音量作るときはなんか10杯らしいけど、大さじでもそんないらないから、だからちょっと3とかでも甘くしたいから、1、2、まあ大さじ3点五、気持ちが大事で混ぜます。やだー、なんかやだ予感がするわ。まあいっか。沸騰させるんです。で、そしたらちょっと多めに、ありがとうございます、誰か教えてくださりありがとうございます、まさのりさん。なんか私なんでさ教えられながらやってんの、おもろいんだけど、普通に。あー、ちょっともうちょっと砂糖多めに入れるから、スプーンが濡れちゃったから、ちょっと頑張る。よいしょ、このぐらいにしよう。火の強さは中。入れすぎって言われちゃった、どうしよう。ふみちゃん、ハートありがとう。窃盗石って何。あ、やった、2位まで近づいた。ちょっとだけ皆さん待ってます、応援頑張るので。で、沸騰したら、やばい、沸騰したら火止めるの、もう沸騰してるよね、これ。沸騰ってどうやってやったら沸騰っていうの。沸騰でいいか、これ自分が沸騰って思ったら、もう沸騰ですから。沸騰って60度で沸騰するの知ってます、皆さん。60度で沸騰するんですよ。よいしょ、ではかき氷のシロップ、何にしようかな。サイダー缶は普通は緑だから緑にします。いつもの緑のサイダー缶を示します。火をつけてシロップを入れます。ちょっと開かないよ。なんだ、火が濡れてるから開かないんだ。シロップ、これは色をつけるためのシロップ。あ、こぼしちゃった。入れます。
これさ、みんな何してるか分かってないよね、もう。とりあえずこれを入れて色をつけるよって。よし、そしたら混ぜて、混ぜます。いい感じ、いい感じ、めっちゃいい感じかも。結構で、そしたら、え、緑色だよ。だってサイダー缶は緑色だから。料理の実験ではね、なんかね、なんか色がね、料理の実験みたいな色してる。サイダーはまだなんですよ。山ちゃん、先輩にありがとう。皆さん応援よろしくお願いします。今イベント期間中なんです。だから無料ギフトでもたくさん投げてくれて嬉しいです。そしたらもう料理も何でもできちゃう。こんな手こずらないでできちゃう。みんなが応援してくれたら手こずらないでできちゃう。私料理得意なんだ、実は。ヤクリさん、ピノピさん、ありがとう。シーチさん、ありがとう。嬉しい。みんなが思ってる以上に料理得意なんだ。サイダー缶作れちゃう。ではカップが4個しかないけど、なんかそういう日もある。つくねさん、ルンルンさん、山ちゃん、もうみんながこうやって応援してくれるから、たまはもう手こずらないでできる。絶対頑張れ自分。こう濡らした容器に入れるらしいですから、容器は濡らしてくださいね。こうやってこれ100均で売ってたやつで入れていきます。なんかさ、料理するとこ何も映してないよね、私。口でなんか言ってるだけで。まあ、いっか。そしたら熱いから気をつけてね。これを入れるんです、ここに物ある。こぼしちゃった、ベタベタ。100均に見えない。どういうこと、私のエプロン。やった、嬉しい。たまたかさん、ありがとう。おたま、いきます。あ、こぼしちゃったけど、まあ後で拭こう。これ絶対砂糖だから、こぼしたらさ、ベタベタなる。こんぐらい、あつ、こんぐらい入れました。半分ぐらい。匂いはしません。下に置いて入れたらみんなにさ見えなくなっちゃう。みんなに見せたいの。でも私は学んだんです。これはサイダーが多い方が美味しいの。実験じゃないよ。実験みたいな色してるけども、これで入れからモテモテ、モテちゃう。スライムじゃない。これサイダー缶、あ、ちなみにサイダー缶っていうものは自分の出身の静岡県富士市、あ、自分静岡県富士市出身なんですよ。で、静岡県富士市の好きな層、なんで私好きな層じゃないよ、静岡だよ。で、静岡のこれ料理なんです。静岡の給食に出てくるのだから、みんなサイダー缶が食べたくなったら、子供に食べさせたくなったら、静岡の富士市ってところで結婚して小学校に通わせたら、普通にサイダー缶出ます。この料理配信で100回ぐらい買えるかした。え、嬉しい嬉しい嬉しい。買えるか、なんで買えるかしたの。めっちゃできるじゃん、買える。買えるじゃない、料理。じゃん。でもいつもはこんなね、見た目なんて気にしないから料理はできるんですけど、見た目気にすると料理って難しいですね。あ、そう、静岡県富士市の給食で出される料理なんです、サイダー缶っていう。だからみんな何この色変なのって思っても、そういう食べ物があるんです。暑いな、理科の実験じゃないです。口が開いちゃうんだよね、こうやってると。
よし、あ、入って見えてなかった、みんなに見せたいかったのに。こんぐらいに入れました。これちょっと多分潰れてる。なんで潰れてるの？そうで、こうしたらグレムリンって何？ゼリー。これサイダー缶、静岡県富士市の給食に出る富士市限定のやつ。ちなみにこれね、売ってるんです。皆さん、うちの地元の静岡県富士市に行ったら、静岡県富士市に行ったら、なんだっけ、富士の道の駅があるので、道の駅行ったら売ってます。富士の道の駅で売ってます。でも土日とかしか売ってない気がするね。ママわかるかな。でもよくね、ひいおばあちゃんが道の駅歩いて行ってて、あ、うん、そしたらなんかバレちゃう。まあいいか。なんかよくなんかタクシーで行ってるんですよ、道の駅。それでよく、道の駅富士市だよ、富士の道の駅、道の駅富士、そう。でそれでおばあちゃん買ってきてくれて、冷蔵庫に入ってるのに、やっぱサイダーが人気だから、いつの間にかみんなが奪ってって、なくなってないんです、おばあちゃんちの冷蔵庫に。たくさん買ってってくれるの。でも、カナオが指導を変えたときは、カナオはたまにしか来れないからって言って、カナオの分を取っといてくれたんです。嬉しい。道の駅楽しい。よくは行ってないけど、朝ごはんとか食べ行ってた。富士市限定。富士市の料理ですよ。カエルの駅じゃない。何カエルの駅帯って。東京方面のみ、そう。謎の食べ物じゃないですよ。これ。で、だんだん、ちょっと。これはなんか本、なんか動画とか見たら、なんか52度になったらあのサイダーを入れるとか言ってるけど、普通に52度はなんかどうやって測るんだよって感じじゃないですか。そしたらなんか表面が固まってきたら、あのサイダーを入れて良きって言ってたから、表面が固まるまでちょっと待ちます。体温計、確かに体温計あるかな。体温計ないんだよね、うちの家。そうなんです。カーンさん、ありがとう。レモンスターハート、ありがとう。皆さん応援待ってます。イベントに参加してて料理を作ってるの。だからあのみんなが応援してくれたら、カーンもう何でも作れちゃう。今から何でも作る。焼肉をしちゃう。タコパもしちゃう。富士川楽寺は売ってないかな。売ってるのかな。え、売ってないんじゃない。富士市でしか見たことない。でも普通に作れるよ、こうやって。簡単でしょ。私も作れたから、みんな大好きだと思う。富士市の子たちはバッタと同じ色。え、太陽向き。コーラ感じないよ、全然。子供のやつじゃない、給食で出るの。給食でカレーと海藻サラダとサイダー缶の組み合わせでいつも出るんだけど、それがめっちゃ美味しいんですよ。ハルクって誰。ダチョウクラブおれば52度測れる。え、そうなの。ダチョウクラブすご。出川さんが熱いっていう。え、すご。みんな知ってるんだ、いろいろ。山ちゃん、千万里ありがとう。静岡大使になりたい。堀さん、だるまありがとう。山ちゃん、千万里ありがとう。加藤さん、あぎありがとう。まこさん、レモさんありがとう。山ちゃん、千万里ありがとう。52度のタイミングずれたら本当。じゃあちょっとこれ表面、あっ、え、来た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 。え、来たかも。表面が固まってきたら、よいしょ、このサイダー缶を入れます。あ、サイダーだ、間違えた。サイダーを入れます。こちら三ツ矢サイダー。あ、いいのかな、三ツ矢サイダー。あ、一応取ろう。よいしょ。もう映っちゃってる、まじか。あ、でもうちコーラ飲んでるからいいけど。飲みかけじゃないです。飲みかけじゃないですよ。冷えたサイダー。そう、いい音でしょ。あれ、もうなんない。飲みかけじゃないですけど。で、そしたらこれにサイダーを入れてきます。いきます。多分あんまはなんか上から入れない方がいい気がする。炭酸が、やっぱこれ
たらちょっとだけ混ぜる。炭酸が抜けるからしっかりこう入れます。こんぐらいかな。もう全部目分量でも、なんか作り方書いてあったし、ネットに。爆発しません。これ爆発する食べ物じゃありません。私サイダー入れてます今で、ちょっとだけ混ぜる。あ、ちょっと固まってきちゃってる、どうしよう。やばいやばいやばい、後でここを掃除しないとアリが来る。やばい、めっちゃいい。これもう給食で出てたんだけど、これしても資格なんですよね。自分の給食は、学校の給食は資格で出てくるんですよ。これにサイダー単品の方が、え、違う、え、本当にめっちゃ美味しいの。いやでも本当に美味しいんです、これ本当に。単品の方がうまいと思うかもしれないけど、めっちゃ美味しい。でこのなんかちょっとある程度冷たくなったら、冷たいじゃない、ある程度熱が冷めたら冷蔵庫に入れていきます。いきます。からこぼれないから、うちみたいなちょっと料理下手かもって、こうでもこぼさないで冷蔵庫まで持ってきます。だってもう固まってるもん。1時間後、2時間経ちました。2時間今経ったんです。サラマンダーさん、どこどこ。サラマンダーさん、タワーありがとう、嬉しい。待って、かわいい、なにこれ、凍ったクマみたいな、氷王のクマみたいな。ありがとうサラマンダーさん、嬉しい。ありがとうみんな、タワーもありがとう、嬉しいよ。チクタクチクタク、出来上がったのがこちらです。じゃじゃーん、見てください。2時間後がにこうなりました。すごくない？色が変わるんです。2時間後、タイムリープしたら 色変わった。ちょっとスライムみたいです。そう、タイムリープしました。タイムリープして2時間経ったらピンクになっちゃいました。すごい。まあかき氷のシロップでそんなもんですね。腐って変色じゃない、腐ってない、すごいでしょ。なんでさ、うちさピンクで作っちゃったんだろう。本当にさ、ミスってるよね。普通に緑で作ればよかったのに。本当に何やってんだろう。そう、実は、あ、実はとかじゃない、実はじゃない、2時間後にタイムリープしたんです。皆さんもタイムリープしましたか？変えるかって言わないで、なんで、なんで変えたんだろう。でもエプロンの色と合ってて可愛いじゃない。え、凍らせた、凍って2時間後、冷蔵庫で冷やした2時間後にこれになった。美味しそうに見えない。そう、これはピンクのシロップ使ったら、え、なんかそれな、スライム見たくない、なんかちょっとスライム感あるよね。触り心地もスライムなんです、このブルンブルンみたいな。お母さん作ってない、自分で作ったんです。自分で作ったの、これすごいでしょ。美味しそうなスライム違うんです。これサイダー缶の色変えたバージョンです。じゃあ食レポしてみます。ちょっと立って食べるけど、泳ぎ悪いけど気にしないで、今日だけだから。カエルのおやつを、ねえ、カエルのおやつって言わないで、本当に
本当にスライムでもカエルでもないから普通にサイダー缶だから。いただきます。いただきます。いただきます。ゼリー、そうサイダー缶、寒天、ゼリー、でもゼリーです。あ、こんな感じ、ちゃちゃん。あ、でもめっちゃ音とかもうスライムって感じ。めっちゃでも美味しいんです。あ、いただきます。うーん、めっちゃ美味しい。やばいよ。え、そうそうそう、見た目はちょっと硬そう。え、でもこんぐらいがちょうどいい。絶対給食もこんぐらいだった。でもあのこれはもうちょっとサイダー欲しいなって思いました。失敗、あ、失敗じゃない、成功。え、美味しいですよ、めっちゃ。それな、キッチンカーで来年のさお話し会のさ広島のさ会場のキッチンカーで出そうかな、これ。あーんですか。どうぞ。うん、うん、うん、一口くださいだ。おもろいから一口あげるサイダー、どうぞ。二口目、トリピスパルジュースの中に、うんうん、そういう感じ。でも本当に静岡カナが作ったやつは当たりそうだから。え、ほんとに当たんない。めっちゃなんで当たるようなもの入れてないもん、卵とか。そう、美味しいって揺れるタイプ。あの、ほんとに静岡の、ほんとに静岡の富士市の給食で出るんですよ、サイダー缶って。もし、あの、静岡県富士市の出身のお友達がいたら聞いてください。美味しいんです、めっちゃ。ね、これさ、前に座ってる。これ絶対後ろだよね。え、本当にめっちゃ美味しいから、なんかバズってほしい。本当にちょっとこれ長いから折ってるけど気にしないかな。本当に美味しいです。そう、スーパーとかじゃ売ってないけど、でも簡単に作れる寒天、粉寒天と、粉寒天、え、これ前に縛るの、エプロンって。あんまいいや、わかんないから。富士市のサイダー缶の色は本当はこのアルマ TV のような緑です。オレンジジュースでもちょっとそれはなんか味が変わっちゃうんじゃない、わかんない。シロップだからかな。シロップはいいんじゃない、なんでも。もうシロップはいっぱいあって、自分の家欲しかったら配りますよ。そう、富士市の、そう、富士市出身の人はみんな食べてある感じ。そう、みんな富士市の有名人の人がいたら、推しとかがいたら聞いてみてください。サイダー缶食べたことある、みんなあるって言うと思います。そう、給食で出るんです。あっちゃんがサイダー缶持ってる、どういうこと。サイダー缶、静岡県富士市の料理ですよ。そう、メロンサイダー、そう、ストロングゼロって何、粉寒天と上白、そう、粉寒天と上白、あ、砂糖とシロップとサイダー4個で、あとお水でできます。給食で大人気です、これ本当に。富士市の人が給食に配信に行ったら泣いて喜んです、確かに。あ、富士市ってサッカー、え、そうそうそう、なんか聞いたことあるかも。そう、給食でもうサイダー缶って、もうこれじゃんけん大会始まります。本当に毎回カレーと、あの、海藻サラダとサイダー缶で、サイダー缶が余ったらでも2個ぐらいしか余らないじゃん、血液とか考えて、あと1個余分なの考えて。で、だからもうじゃんけんです。私も参加しますよ。でかないってしてるし、サイダーの炭酸抜けないの。え、なんか自分で坂見幸太郎、あ、そう、なんでか分かった。坂見さんは自分と同じ高校だ、多分。なんか聞いたか、なんかで見た、自分と同じ高校、その方
どうなった？いただきます。おじいちゃん世代だよね、たぶんその里見幸太郎さんみたいな、わかんないけど。サイダー缶作ったよ。あ、じゃあみんなスクショして、イルカナウがサイダー缶を作りましたって X にあげてください。タイム藤井さん、最高女の子にあげたら釣れますよ。そらさんが前から声でおかんのことあったら何でもいい。嬉しい、ありがとうございます。そう、なんかダンスの先生にも言われた。本当にそらさんに行けばもう何でも大丈夫、ダンスのことはもう聞けば大丈夫だからって言われて、本当にもうありがたい。作ったやつ全部一人で食べます。久丸さんありがとう。村様さん、マザーさんありがとう。そう、給食で出る。え、皆さんもご当地の食べ物とかなんかないの？みんなのご当地の食べ物教えてよ。え、今度さ、ご当地のみんなのご当地の食べ物を作る配信したい。だから私は何も知らないからどうなるか知らない。村様さん、ハートありがとう。マペルプさんありがとう。でも私はこれは自分の出身だからわかるじゃん。美味しすぎる、やばいもう幸せ。学生でしか食べれないじゃん、給食って。なんか給食食べたいって思うけどさ、給食って食べれないじゃないですか、普通に考えて。でもね、ちーまる子ちゃんランドっていうところで昔は食べれたんですよ。清水エスパルスとオリーブプラザのちーまる子ちゃんランドで。でも今は食べれなくって悲しいです。食べたい給食なんか。すいとん食べたい。すいとんみたいな。からし大根先越してありがとう。いいよ。村沢さんさんありがとう、ハート。パピナピさんどれもありがとう。いでちゃんです。さとみこ、あ、そうそう、さとみさん、さとみ幸太郎さんと多分同じな気がする、わかんないけど、なんかで見た、知らん、本当の情報知らんけど、え、なんか有名人が学校に来てるみたいな、なんか写真見た気がする。今日謎の液体固めてない。ミトコン、あ、そうなんだ、だからおじいちゃんが知ってるのか。あ、ちょっとなんか周りにさ、砂糖ついてる、なんで。見飽きた。ヨペルさん、誰もありがとう。完成後でポスト、嬉しい。イデカナが作りました。ママ作ってない、自分で作った。たこ焼き地元食べ物、すごい。初じゃない、ホットケーキとかなんか作ったことある。ホットケーキしか記憶ない。これホットケーキのミックスあるよ。スクショできなかった、じゃああげるよ。これ落ちないんですよ、こぼれないんですよ、逆さにしてもだってくっついてるからね。足立さん、あとありがとう。エビ飯気になる、調べよう。え、なんかこういう企画やりたいとかなんだけど、配信では やらないけど、なんかさ、なんかYouTube とかそういうテレビとか1億人バズるであったら、でなんか企画、なんかやりたい企画あるって言われたら、今で言うと、今言われたら答えてたなっていうのがあって、なんかさ、題名だけで料理を作るやつ、料理名だけでなんか材料が置いてあって料理を作るやつやりたい。めっちゃ結構さ、1億人バズるんだけど、どういう企画やりたいですかみたいな結構聞かれたけどさ、なんか本当に思いつかなくてさ、文化祭したいですとか意味わかんない答えてた、本当にみんなで学校貸し切って文化祭したいですとか言って、もう本当に自由すぎる。スライム完成、スライムじゃない、最高。牛屋、松屋の牛丼、え、そんなのあるの、え、それ普通じゃん。かなちゃんの目の前にある緑の缶のことかと思いました。かなちゃんの前にある緑の缶、あ、これアベマの、え、どういうこと、かなちゃんの前にある緑の缶、これ、あ、冷蔵庫入れよう。
三島コロッケ美味しいよね。美味しい給食いただきますです。カスうどん、なんか天ぷらが入ってそう、天ぷらのカスが入ってそう。足立さんいいね、ありがとう。ヤギさんハタありがとう。ハタもありがとう。プリンダルもありがとう。え、尾道にあるの？ちょっとありがとう教えてくれて、行くわ絶対。次休みあったら台ピエン給食に。え、本当？名前、元名前じゃん、元名前。食べたい。熊本行きたいな。熊ちゃんハタありがとう。給食出るコンセプトの店とかにあった。え、給食食べたい。弁当さんハタありがとう。プリンダルもありがとう。弁当さんハタありがとう。富士宮焼きそばは、あの富士宮焼きそばはですね、普通にですね、普通にちょっと荷物が多いな、普通にここにあるんですけど、井出川の家何でもあると思われそう。あ、何でもないですけど、コーンフレークもこれちょっともう捨てよう、なんとなく入ってないし。じゃーん、富士宮焼きそばです。こちら賞味期限は多分大丈夫。こういうカップ麺、この前静岡から帰るときにママがお土産で買ってくれました。富士宮焼きそばもう1個食べちゃったから、あと1個しかなくて食べれないんです、貴重だから。富士宮焼きそばです。ちなみにスガキ屋も、スガキ屋はさ、もう賞味期限切れちゃった。プリンダルマありがとう。ヤプリさんダルマありがとう。村松さん一番有名人になりたい学校で。プリンダルマありがとう。腐った牛乳ね、最近ね、なんか牛乳腐るからね、買わないようにした。プリンダルマありがとう。リサンハタありがとう。スクショ。フルーツサラダ美味しいよね。でもね、なんかさ、友達とかはさ、なんでフルーツサラダ合わすの？美味しくないじゃんって言ってる声聞こえた。ゆうな、靴起こしてないわ。カナーキッチンに明日は地球枠。本当に。でもね、最近はね、キッチンをきれいに磨いてます。でもキッチンをきれいにしたせいで、なんか料理したくなくなっちゃったんです。なんかキッチンをさ、きれいにしたらさ、汚したくないからさ、料理できなくなっちゃった。ちょっとお皿の中になぜかイヤホン入ってた。ちょっと後でお皿洗おう。嫌だな。ママいないよ。ママ静岡、鼻だれ終わったらママに会える。何まぶし？何それ。からしでごさんとありがとう。実家に帰ったら家族でサイダーカツって喜んでもらいました。本当にキッチンが広くなるからなったから、もう楽しみ。えへちゃんあとありがとう。そう、1億人バズレーでサイダー缶作った過去ある。サイダー、え、ホットケーキはなんか 生だった。緑のアベマってこと？これ、これはアベマでもらったお水、いっぱいある。何回ももらってた毎回。料理対決負けないぞ、本気だよ。それでなんか商品とか買ってたら頑張る。でも何もなかったら別に頑張らないけど、こんな感じ。いただきます。10人の中で3期生の中でってこと？ひーちゃんじゃない？変な物体化じゃないよ。学園祭模擬戦しよう。いいよ、本当にみんなに食べさせてあげたい。桜ご飯、桜でんぷでしょ。最近買ったのにさ、あんま好きじゃない味じゃなかった。豆太郎ちゃんさん誰もありがとう。山ちゃんかわいい、ありがとう。たくさんかわいい、ありがとう。豆太郎さん誰もありがとう。ありがとう、嬉しい。だろ、山ちゃんかわいい、ありがとう。確かに今日さ、メイクしたし、甘いにしメイクしてるけどさ、エプロンしてるから写真撮って、可愛く。ちょっとエプロンなんかやっぱなんか、でもエプロンしてるっていうのを思い出すと、なんか本当に恥ずかしくなってくるけど、こういうの恥ずかしいって言えば言うほど、なんか注目されるっていうか、うわ恥ずかしがってるってなって、なんか恥ずかしくなるから、こういうのはもうなんかスルーした方がいいんですよ。あ、ちょっと料理っぽいもの持っちゃおう。これでカナダ料理したみたいになる。これ持ってく。山ちゃんありがとう、かわいい、嬉しい。ちくわ、私ちくわ食べられないんだ。ちくわの中を覗いてしまった。山ちゃん、せまにありがとう。まさのりさん、ねんぼさんありがとう。
とう。ヤプリさん、だるまありがとう。マピナピさん、山ちゃん、ありがとう。ファンメルさん、スガキアエリアだよ、静岡。イオンにあるからよく食べるよ。山ちゃん、せまりありがとう。ドンキにあるの、どういうこと。え、売ってるってこと。め買おうかな、食べたい。山ちゃん、せまりありがとう。ヤプリさん、だるまありがとう。山ちゃん、ありがとう。え、牛乳一日で飲みきれない。もう2週間ぐらい家にある、ずっと。あ、ちょっとこれ腐っちゃうから冷蔵庫入れとくね。これどうしよう、私食べれないじゃん、普通に考えて。自分で全部ちょっと冷蔵庫がサイダー缶でいっぱいで、かわいい、やばい、あ、やばい、乾いてないのに出しちゃった勝手に。小さいサイズの牛乳最近買うよ。サラダのリンゴ美味しい。それな、セブンの、え、思った。それミューポンがこのマグを少しだけ見に行こうかなって言った。え、かわいい、ミューポン大好き。なんか一時期大好きのことを大好きっていうのにハマってた。意味わかんないよね。最後の一口いただきます。美味しすぎる。山ちゃんもまさなりさん、ありがとう。換気扇を消すの忘れてた。料理するために綺麗にするのができないんで、それが苦手。大型だから。若旦那さん、肌ありがとう。二重加工懐かしい、加工しすぎた回のやつ。そう、もうサイダー缶どころじゃないね、普通に考えて。めっちゃおもろかった、懐かしい。で、料理、配信が終わる、配信の最終ら辺で多分完成するので、緑の方も。そしたら食べます。では戻りましょう。私はこれを取ります。もうよかった、開放感。これってさ、一回一回洗濯さするの。ではちょっと戻ろうかな、一旦。ちょっとここだけ拭きたい、一回。だって絶対ベタベタしてありくるよね。ありくると思うから。しっかり。うわ、固まってる、サイダーになってる。キッチンがサイダーになった。よいしょ。よし、では部屋に戻るぞ。バイバイキッチン。キッチンは久々に立ちました。あー、間違えた、配信でね。移動しまーす。おりゃ、イヤホンもついでに持っていく。あー、部屋涼しい。いた、ちょっと転んじゃうんですよ、部屋で。よいしょ、よっこら小一。おいしょ、へー、着いた。いつもの部屋、いつめんの部屋に着いた。よし、じゃーん、井出かなうです。あー、間違えた。オッケー、配信終わりそうなぐらいになったら教えてください。取り行きます。ただいま。エプロン姿見て、いい奥さんならないです。料理はできません。ハンバーグの食べたら飽きないよ、美味しいもん。片野さん、ハタありがとう。そう、ゼリー作りました。では以上、カナウのお料理でした。終わりです。簡単だった、めっちゃ簡単のでよかった。難しいのじゃなくて。でもあと1時間もあったわ。あっという間だね。でも時間結構、でもなんか
2位までに、2位までに近づきた。2位の人が配信もしないなら。マジで岩田ひなさんに見える。それはもうなんか、なんていうの、日本語。難しい。あの、本当にそんな、恐れ多いです。エプロンちゃんとつけれるのかずっと気になってつけれないよ。できる系女子。できました。取れてる感じだった。よかった。そう、これはグレール。グレール着すぎだろって思うかもしれない。本当にもううちグレールめっちゃ好きで、本当にお得なんです。お得とか、お得っていうか。だってこれでもう本当に2000円とかなの。本当に可愛くて、なんか、めっちゃいいです。本当に。可愛いし、普通に。でもお洋服って、自分でさ、うちあんま買わなかったから、めっちゃグレールいいです。加藤さん、ドラマありがとう。クラムチャウダーとか、え？作ったことない。そんな作りたい。一個はミーポンにプレゼント。え？ミーポンに会いたい。え？もうミーポンにプレゼントしたい。え？最大間賞味期限とかあるのかな？調べとこう。ナイクリベント配っちゃう。配みたい。500のパック。ミーポンとリアちゃんにあげたい。一気飲みして、やば。まさにさ、結婚していいよ。今日はたくさんしてあげる。でも、これさ、お花でさ、好き嫌いっていうさ、こう、好き嫌いってお花のゲームあるじゃん。それみたいに結婚で、するって言ってたら、するしない、するしないだってしないになるよ。サイダー缶パーティーできそう。それな、上の紐は蝶々結びできず。肩結び、そうだよ。大好き？え、違う違う。大好きのことを大好きってなんか、結構さ、ピエンとかそういう言葉が流行るみたいに、大好きのことを大好きっていうのに流行ってた時期があった。うわ、コーラ飲みたいじゃん、モンチーさん。サイバー缶？壇上？どういうこと？どういうこと？ミューポン去年したのりだけ。やば！金も、でもあれだけですけど。かまぼこもダメ。そう。かまぼこはいける。ヨピリさん、誰もありがとう。最近いける。4分の1ぐらい加工してボスしてみた。やだよ！何それ！もうまた、ダブル加工、二重加工で炎上する。最高最後って、あ、そうそうそう、そういう感じ。大好きっていう。ミューポンが一緒にラーメンを食べに行く人を先着一人欲しい。え？この前、一緒にご飯行った時に、うちが、なんか、陽気みたいなラーメン屋さん行ってみたいみたいな話して、その時は、美味しいって話になったけど、行かなかったんだよね。行きたい！行きたい、ラーメン屋さん。取らないで。ん？どういうこと？山ちゃん、誰もありがとう。嬉しいよ。みんなありがとう。毎日します。え、プロ姿インスタあげません。やだー。やあちゃん、誰もありがとう。多分汚れてないと勝手して洗ってくれると思う。確かに。でも使わないから一旦洗っとくか。やまちゃん、誰もありがとう。視聴者プレゼントしてあげる。ここで座ってエプロンしたらおかしいでしょ。エプロンしない。え、それな。毎回洗濯しないんだ。やまちゃん、誰もありがとう。油とか粉。え、みんな料理するんだね。すごい。上の紐外す。家にアリ来たことない。家に虫来たこと一回しかないんです、自分。すごいでしょ。ゴキブリ来たことない、まだ。誰もありがとう、やっぱりさ。朝以来か。よっこい小一。そう、よっこい小一。金枕ロ。もう話題とかも静岡 39.2 度。え？今日？夏終わらないやん。うち夏終わるとか思ってたのに夏終わらないじゃん。え、大丈夫？なんか静岡昨日土砂崩れがなんちゃらかんちゃらとか言ってさ、いきなり32.9度になるとか、おかしいでしょ、普通に。あれなのかな、熱帯低気圧とかそういう系？わかんない。大丈夫かな、聞いてみよう。結婚していいよ、彼氏大根さん。今日は、許す。今日の夕飯サイダー缶。え、プロ姿見たかった？またの時に。成功していいのか。成功しました！料理得意です。特技料理です。しかも、そう、固まってるんで、できたから、そう。そう、です。やべりさん、誰もありがとう。固まるまで1日冷やす。2時間。もう本当に2時間も冷やさないと、もう30分くらいでいけると思う。ハッチさん、ヤマちゃん、誰もありがとう。エプロンでライブしません。上位に上位して。本当に、2位に追いつきたいので、皆さん、本当にご協力よろしくお願いします。応援よろしくお願いします。本当に、2位、
なんか2位の人が配信してないって言ってたから2位まで追いつきたい。グレールってよくメンバーさんから聞く割にお手軽、めっちゃお手軽だよ。夏とかは特に T シャツとかワンチャン1000円で買えるとかもある。全然スカートも1000円とかで、靴も1000円、1500円とかで本当に安いです。浴衣も3000円とか4000円で買えるの、めっちゃ安いよ。可愛いし。ヨーピリさん、山ちゃん、誰もありがとう。そう、今固めてます。そう、山ちゃん、誰もありがとう。グレールアピールしたお仕事、本当にグレールのモデルやりたい、ウェブの。なあ、ナナさん、山ちゃん、誰もありがとう。料理は上手なかなちゃんにキュンとした。私特技料理なの。おほほほ。やめちゃん誰もありがとう。グレールは鴨の味方。本当にそう、高校の時はもうずっとグレールだったよ自分。本当にかなさん、ハートありがとう。イムからミューポン呼べば来てくれるかな。来てくれたミューポン。送料無料、それな。でもマジ注意しなきゃいけないことが一つあるの。送料無料の時に、なんかなんか在庫がなくて7月の次の月の中旬に入荷みたいな書いてあったから、じゃあとりあえず入れて買おうと思ったら、それは別送料別だから、それ送料かかったんだよね。だから気をつけないとと思った。それはマッキーさん、山ちゃん、キッチンさん、ありがとう。カツオたたきさん、ありがとう。山ちゃん、カラーさん、ありがとう。翌日まで、じゃあ翌日、じゃあ自分で全部食べよう。マッキーさん、山ちゃん、カツオたたきさん、ありがとう。でもあれめっちゃ砂糖多いからやばいよね。自分で全部食べたら。グレールってグレール、そうだよ。コーラー缶、コーラー缶生み出した。スラグになってた山ちゃん、ありがとう。山ちゃん、だるま、ありがとう。ファンタグレープ、久々飲んでないな。久々に飲んでない、どういうこと？ラーメン食べて、ご一緒いたします。ダメです。こんばんは。今日歌う、今日、そう、歌おうと思ったの。今日も。終わったら。陽気は、そう、広島。そう、陽気めっちゃ食べたいの。あのね、なんか、あれでしかないの、私。ラーメン、作る。お店とかに売ってる自分で作るラーメンの容器しか食べたことないからね。食べてみたいです。高行さん、レモンスターありがとう。チャーリーさん、ありがとう。だるま。こじやすさん、タコありがとう。今度はそれ、確かに。濃いめの色の。そんなのあるの？で、サイダー缶作った。静岡暑い、大丈夫なのかな？ということで、僕れんパラザランさん、あとありがとう。おてんば確かに遠いよね。りゅんりゅんさん、おへそさん、ありがとう。えひえさん、シングルさん、ユーキャンスマイルさん、チャーリーさん、山吹さん、ありがとう。ペナピさん、ありがとう。まさのりさん、まるまるさん、山吹さん、ペナピさん、ありがとう。インスタの動画、マジ可愛かった。ありがとう。夏の最後の動画です。みんな、いいね押してください。インスタのやつね。ペナピさん、どれもありがとう。一歩どいたことあるよん、多分。9月中旬以降では、国内最高気温、静岡日本一。1位取ったで、てっぺん取ったでですね。静岡1嬉しいです。まこさん、ハートありがとう。ゆで痩せた？でも痩せてないですよ、本当に。風が成長がいいって、すごギャップもキュン。あきおさん、ハートありがとうって感じです。では歌おうかな。テストがやばかったって言ったから、プレゼント全員出していってみたら、確かになんかあげよう。カツオたたきさん、レインボスターありがとう。嬉しい、レインボスターありがとう。たくさん、加藤さんも、誰もありがとう。お尻触るの好き。それやばいよ、普通に。それ捕まるよ。かなちゃんのサイズ S。どこにいたっけ。こんばんは。よし、到達したので、明日の予定を決めてから、カラオケをします。明日の予定、どうしよう。カラオケしてからの方がいい。誰のかわかりますか？メンバーの使ったアバターを。わかるのはわかるけど。見たこと、なんか、わかるの、わかる。同じグループとかならわかる。かなちゃんに捕まらないでください。そう、明日の夜が、ちょっと待ってね、これにメモしたんだよね。明日の夜があった。これじゃない、待って待って。でもそう、明日クルージングあるんですよ。だからクルージングあるから、一日店長のブランド、待って、わかんない。ナイクルだから、なんか10時半からとか10時半からとかしか配信できなくて、クルージングがあるから10時半からしかできないから、夜が10時半だとするじゃん。
3分ぐらいで予定立てます。10時半から。お昼は別にいつでも行ける。お昼は行けます。朝とお昼は行ける。何時でも。朝5時からしたらどうなるの？朝って人来るのかな、5時なんて。そう、でも土曜日だからさ、たくさん夜やりたかった。15分とか無理かな。15時はできない。15時はちょっとできないか。30分足りないの？そうなの。5時は厳しい。どうなん、やる気すごいなと思われる。どうしよう。30分少ないよねこれ。船の いる上でさ、自撮り棒もしながらやりたい確かに。だって場所バレても別にいいもんね。ナイクル中だもんね。ペンとリップ間違えたってなってないやばい、めっちゃ癖でさこうしちゃう。どうしようかな。どう思います、皆さん。細切れ配信、朝の5時からってこと？朝の5時。じゃあ5時からさ、15分だけやればいいんじゃない？確かに土曜日寝てるね、みんな。フェリーで配信したい。UFO 配信絶対したくない、恥ずかしすぎる。どうしよう。30分だよ。15分まで朝の予約より寝て。15時。すーぐーギリギリなんだよね。確かに朝をやめよう。家を出るギリギリ前でいいと思う。15時またぎは15分とかでもいいのかな。15時のまたぎ配信はこの14時50分から15時5分とかでもいいかな。ちょっとさ、一瞬だけさ、予定シュッてやって見ていいですか。時間割り一瞬見てきていいですか。一瞬だけ。難しいよ。山ちゃん丸々さんありがとう。10時ぐらいか。なんかバグっちゃった。バグって自分の顔が半分見れなくなった。15時は厳しい。もうだけどみんながいや絶対15時やった方がいいって思うなら頑張る。頑張れないけど頑張る。どうしよう。何がいいんだろう。結局イベント頑張る。確かに夜配信もある。待って、難しい。ちょっと画面がバグって自分の顔が半分見えないし。昼は別にできる。でも15時付近が厳しい。確かに自分の時間しっかり時間を守らなきゃいけないしね。確かにスマホ回転してみよう。治った、ありがとう。朝と昼やったらポイントは重要だ。確かに。じゃあお昼長めにするとかどうですか。お昼長めにするはどうですか。
でもワンチャンをかけて10時15分からするかとか。いや、いるか。7時半から8時にしちゃった。朝はその時間がいい、それとももっと遅くの方がいい。でも休みだから遅くの方がいいのかな。12時から13時にしよう。12時から13時にします。朝昼夜の3回。じゃあ8時から8時半でいいかな。じゃあ8時から8時半にしよう。明日の予定決定。これで決定です。確かに。でもそんな10時とかじゃなければ遅すぎずもでもいいよ。天式さん結婚してありがとう。結婚してあげる。休みじゃない人もそうだね。ということで、じゃあ決定。決定事項、決定したのは明日8時から8時半まで。新幹線だから助かる？あ、よかった。確かに時間的に8時から8時半までと12時から13時までと22時半から24時までです。確かに休みって日曜日、日曜は別にいつでもできるから大丈夫。じゃああと何分ある？あと30分しかなかった。頑張る。通勤時間だから見れそうだ。よかった。いいともありがとう、みんな教えてくれて。なので明日来てください。待ってます。じゃあプロフィールに書いておかなきゃ。書いておく。ありがとう。カラオケをします。でも何歌ったらいいか分かんない。みんな何が、皆さん土曜日も出勤多いんだな。確かに。あ、緑の塊。カラオケ1曲歌ったらそれの様子を見て食べましょう。48グループのみ。秋元さんラストアイドルとかコラボ系もいけるんじゃない。シキピは歌えません。なんかさ、あのさ、浴衣祭りあったじゃん。浴衣祭りの時さ、本当はさ、自分ちさ、なんか本当は時仙さんの曲を歌うってもともと言って、それで提出したらなんかシュキピにされてて、紙ってか、なんかその決定事項みたいな送られてきた時になんかシュキピになってて、うちとクルさんでシュキピ歌わされ育ってて、もいや、シュキピはちょっと私セリフ言えないって思って、でも私たち時仙さんの曲で提出しましたよって言ったら、あ、間違えてましたって言われて訂正してくれた。よかった。言わなかった。私本当にさ、恥ずかしくて歌えないんだよね。縛っちゃった。何を歌えば、息をする心。息をする心。確かに息をする心。最近歌ってない。春夏秋冬調べてみよう。あるんじゃないと。ない。なかった。じゃあ歌います。これ一曲歌った。夢のルート、確かに。夢のルートあるのかな。懐かしい。じゃあ
夢へのルートか息をする頃どっちがいいですか。どっちか二択になる。ガチ恋嬉しいな。ちょっと絡まってるから。いきごこおのっぴ、誰もありがとう。嬉しい。皆さんあのイベントに参加してるので無料ギフトでも応援よろしくお願いします。何でも嬉しいです。夢る、あ夢る、あ夢る、あ略するんだ。じゃ両方、じゃ2曲歌ったらサイダー缶の様子見る。あ1曲歌ってサイダー缶の様子見てサイダー缶食べてもう1曲歌うか。じゃあとりあえずこっち。ペンは横に並んでいた。同じ世代の同じ夢持つ仲間だった。大空に気づく出会った瞬間から、熱が乱れて誰もが競争し始めた。絆はやがて縦に広がり、順位が生まれてきた。早い遅い遅さができた。高い山を登るルート、それは一つじゃない。目の前の急なその斜面選ぶ人もいる。頂上へのその途中で自分が何番目か、今の居場所を知って、また頑張ればいい。戦闘の背中が遠く離れてゆく。手と手つないでいたのに、ここからじゃ届かない。力を合わせて頑張ろうと誓った。私たちいてやっぱりライバルだったの。息は苦しく足は疲れて、立ち止まりたくなる。前も前も後ろ気になるよ。高い山を登るルート、それは一つじゃない。目の前の急なその斜面選ぶ人もいる。頂上へのその途中で自分が何番目か、今の居場所を知って、また頑張ればいい。美しい。そばに誰も仲間がいない。孤独を感じるけれど道は続く続く、また会えるよ。ゴールまでの長いルート、みんなそれぞれだよ。遅くたって確実な道を選ぶ人も、知り方が美しいと評価もされるだろう。流した汗の量も誰かが見てるよ。そう、ワイカーある。マイカーのやつはいつもゴミ袋ね。そう、マイ…ね、楽しい。加藤様、ピノピさん、ありがとう。ヨペリさん、タンタン、ヨペリさん、ありがとう。
センターの人はママに、どういうこと？プリン、ヤンペリさん、ソラグ、ウニャちゃん、ヤマちゃん、ありがとう、ペンライト。ヤマちゃん、ヤンペリさん、ありがとう、ペンライト、嬉しい。ヤマちゃん、たくさんありがとう、ペンライト。ヤンペリさん、タンタン、ハート、ありがとう。オノピー、キッチンさん、ゼロタピさん、ありがとう。リモさん、音波ありがとう。そう、ソロダンスあるよね。ちゃんちゃん。私は、あれやってないでも。でも、25日の夢のルートは、2? とか、2番手ぐらいだった。クルさんの次ぐらい。願いは叶う。やった。ヤマちゃん、ハシさん、ヤブリさん、ありがとう。日付も書き換え、ワビノピさん、ありがとう。ヤフペリさん、ありがとう。ヤマちゃん、加藤さん、ヤフペリさん、ゼロタピさん、キッチンさん、ありがとう、みんな。ピロピロさん、ありがとう。チーム8。あ、そう、なんか、いや、これは、これやめとこう、言うの。でもなんか、ですね、いろいろ聞きました。振り付けの。夢へのルート、結構振り付けを、なんか、なんでここはこうしたかとかね、教えてもらった、結構。ヤフペリさん、ありがとう。ヤマちゃん、マスノリさん、ありがとう。ポンポン。ありがとう。やっぱりかな、嬉しい。そんな本当に歌ってるから。マサイズハートありがとう。ミュージックビデオ？なんの？言うたやつ？え？公開されたの？見てないよ。私どういうこと ？4.7km 走る。どういうこと？気になるんばルンバルンバ。ドリンさん、ありがとう。ペンライト嬉しい。じゃあサイダー缶を食べます。そうなんだ。イベント頑張る。ありがとう。嬉しいよ。オナピレモンスター、ありがとう。たくさんありがとう。みんなたくさんありがとう。本当に嬉しいよ。みんながこうやって応援してくれて嬉しい。とても私は。日付も書き換えた方がいい。分かってるけど、ちょっと待ってて。でも見えないから大丈夫。明日には書き換えるから。ちょっと撮ってきたいけど、どうやって撮ってこようか迷い中。ここでさ、持ってくればいいんだよね。ちょっと今日スカートだから嫌なんだよ。足が映るんだよ。ツインテール、嬉しい。今日ツインテールしたんだ。いいか、ちょっとこうやって。ちょっと待って、今からさ、作ったサイダー缶を披露します。危な、セーフ。よし、この2つにしよう。2つだけ持っていくね。やばい、めっちゃ美味しそうだし、しかもめっちゃサイダー缶、めっちゃサイダー缶感があるんです。めっちゃサイダー缶なんです。じゃーん、完成。ちゃんとサイダー缶です。緑です。これが本物のサイダー缶です。では、食べますよ。いただきまーす。あ、ちょっと待って、これ固まってないかも。なんか、水が出てきた。こっちの方が固まってるから、こっち食べよう。あ、え？固まってない。ちょっと待って、固まってない。え、固まってないのに。いっか、まあ、いっか。え、待って、固まってない、固まってない。え？え、固まってないよ。固まってなくても食べれるのかな？ちょっと一瞬食べてみよう。ちょっとだけ、ここだけ、上だけ食べてみます。うわー、うまい。これですよ、
これです。本物のサイダー缶です。このシワシワがめっちゃ美味しい。絶対早いよね。ちょっと冷蔵庫入れてこよう。ちょっと早かったです。ちょっと配信終わるくらいまでにはできると思ってたのに。めっちゃ美味しいんです。これ静岡の給食に出てくる料理です。サイダー缶です。春川さん、だるまありがとう。もう少し冷やさないと。冷やしとこ。じゃあちょっと冷やし行ってきます。すいませんでした、悔しい。ソウルフードです。井手かなのスプーン、どうしよう。でもスプーン持ってた方がいいか。朝食にこれやばすぎ、胃がおかしくなりそう。よいしょ。変な感じ。よいしょ。べっこ飴を食べます。やばい、今日本当にさ砂糖しか食べてない。べっこ飴も砂糖だよね、普通に考えてさ。お口直しっていうか、お口です。直さないから、お口です。冷やしました。明日の朝食にちょうど A ですよ。もぐもぐ映像はぜひ X やインスタで。地元の味です。普通に、そう、足見えなかったでしょ。これじゃスカート長いからさ絶対見えないと思っても、普通に立っていけると思って行った。料理してないから見える。料理してても見えるよ、私料理得意だもん。より大人っぽく見える。本当？そう、このスカートちょっとなんかめっちゃいつもとなんかプリーツ、めちゃプリーツ系のスカートじゃない、ちょっと大人っぽいスカートですので。ちなみにからし大根さんのこのスクショしてあるあのアイコンにしてる写真と同じ服装だね、多分これ同じ上の服だと思う。清楚に見えた、だって清楚だもん。私明日楽しみ、泣いてくるシーンが楽しみ。やばい、待って、やばい、楽しみすぎる。え、どうしよう。やばい、うちめっちゃ船好きなんですよ、本当に。もうめっちゃ船好きで、もう本当に船好きで、本当に結構船好きなんですよ。だからナイトクルージングめっちゃ楽しみ。やばい、なんかほっぺ膨れてるみたいだけど、べっこ飴食べてるんですよ。もううち本当に横浜のナイトクルージング結構行ってたぐらい、めっちゃ大好きなの、ナイトクルージング。だから大好き、楽しみ。何するの明日。サイダーかも砂糖めそう、べっこ飴美味しい、甘党です。でも辛党だし、しょっぱ党でもあるし、ショコラ、コショラだし、甘党です。でも猫舌です。スカートかわいい、嬉しい、やったー。これもグレールですよ。2000円いかなかった。1500とかな気がする、わかんない。黄金党、そう、コーペイ党、コンペイ党。え違う、カッコン党じゃなくて、なんだっけ、これ。もうわかんなくなっちゃった、今。自分が食べたなんだっけ、べっこ飴、べっこ飴、これべっこ飴って読むんじゃないの、黄色金飴って。ゆずぴさん当たりが、めっちゃ甘そう、めっちゃ美味しい。誰かさんカラオケ始めたからこっちに来かん。誰カラオケ始めたの、本当になんでそんなカラオケ行きたくないの。じゃあうちもカラオケしてあげよう。ニアディ兄さん、ありがとう、だるま。スクショしてるのバレてるよ。写真撮りまくって。あ、そっか、明日写真会があるのか。嬉しい。大根清楚と。清楚私のこと。清楚イコールいでかな。清楚かっきゃる。こんばんは。船酔わない。あ。でも最近結構酔う体質になっちゃったのよね。車とかだから怖いけど。酔わないと思います。山ちゃん、千番料ありがとう。山ちゃん、千番料たくさんありがとう。スカートが見たい。
んだ。今日までやばい。え、現地とかで買えないの？え、買えなかったらじゃあ終わりじゃん。そう、グレードめっちゃいい。こんばんは、ニョロニョロさん。病室のキルバ行きたかった。モーピン会いたかったよ。山ちゃん、先輩にありがとう。黄金刀だよ。え、そうなの？これ、これでさ、あの、べっこあめって読むのかと思った。なんかよく、音読みとか句読みとかするなるじゃん。だから、べっこあめかと思ってた。山ちゃん、ありがとう。ピーポーですね。私は迎えに来た。よく言われます。山ちゃん、先輩にありがとう、たくさん。あれ、恐怖症なんでしょ？やったらやばいじゃん。え、そう。そうだよ。私めっちゃ恐怖症だよ。だから、酔ってる人いるじゃん、その船とかで。船とかで酔って、うわ、気持ち悪いって言ってる人も無理。もうそういう人見ると、なんか涙出てくる。普通に発作が起きる。ぐらい、うち無理なんだよね。そうだから酔えない。揺れるから天気が荒れないといいね。確かに。センターディシャツ、ありがとう！みんなでお揃いしようね。いつ着ようかな。じゃあみんなでさ、ディズニーに来てこうよ。おそなりさん、誰もありがとう。配信何する？お話だけ私にどんな感じでも大丈夫よ。え？そう、なんか、私質問募集するって言ったじゃん。それ明日の夜やろうかなって思ってたんです。めっちゃいい船なの、楽しみ。センターティッシュとめっちゃ届くの楽しみ。やったー。そう。船釣りできる。恐怖でしかない。オタクディズニー。え、みんなで行こうよ。みんなで行こう、みんなでディズニー行こうよ。楽しみ。揺れるねじゃない？よかった。まさしさん、誰もありがとう。わさび大学さん、誰もありがとう。嬉しい。じゃあ最後に一曲歌って、終わりかなの時間ぐらい、さっきの約束の曲を1曲歌って終わりぐらいかな。今日の配信はいつも乗ってるから大丈夫。え、なんで、え、船操縦士ってこと？そう、クルージングなんです。楽しみだから早く起きないと。うん、早く起きなくても別にいいのか。明日何時だっけ？8時か8時、結構寝れる。今からダンスを動画見て、ユニットだけでも覚えて寝たいです。本当に、ユニットは覚えないと。本当にやばい！なんか焦ってくる。本当にさ、公演のこと考えるとめっちゃ頭が焦るんですけど、頑張ります。でも、たくさん公演で、僕隊、あ、違う、花だれの東京公演もだし、あの、岡山の前川公演もそうだし、で、たくさん、なんか、叶うをいいなって思ってもらえるようなパフォーマンスしたい。だから楽しみ。だから、どんな辛いことも乗り越える。4位の方、だいぶ差が開いてよかったけど、よかったけど、どうなるかわかんない。絶対に海落とすなよって言って、振りをして落ちるやつ来たりとか。ね、やばい、落ちないです。え、待って、ありがとう。え、びっくりした、めっちゃ。ありがとう、山ちゃん。嬉しい、嬉しすぎる。ありがとう。雨つぶた。やったー、嬉しい。山ちゃん、ありがとう、たわ。嬉しい、もう。本当に嬉しい、もう。もう、嬉しい、本当に。頑張ろうって思える。ありがとう、ずっと、本当に。ハート。かなりしまくろ。かなりしまくろ。本当に。絶対に海の音で振り落ちるやつ。私、でも本当海落ちたら、泳げないから本当に、もう落ちたら知らないっていうか、自分のことなんだけど、落ちたら泳げないです。どうしよう。ライドンさん、誰もありがとう。明日の時間は知らないです。そう、明日の時間はこれです。こちら。高木さん、誰もありがとう。ありがとう、山ちゃん。だわ、嬉しい。高木さん、ありがとう。誰も嬉しい。東京両チケット。やかった楽しみ。そう、一部二部あるからね。よかった。たくさんあって嬉しいです。海落ちれないの。落ちないでくださいね。ほんと泳げなくて、うち本当に、溺れてるようなクロールしか溺れない。泳げないから。ありがたわ。ありがたわ。ありがとう。本当にこんなとこ。びっくりだよ。山ちゃん、先輩にありがとう。カナバー当たりますように。願っておいてください。海に落ちるかな
何しに来てるんだよ。広島松山のフェリーとして、うん、あ、そうなんだ、いいな。え、じゃあ私も乗れるってこと？いくらぐらいするの？え、明日じゃ松山行くってこと？どういうこと？明日の配信予定は朝8時から8時半までと12時から13時までと22時半から24時までです。3回です。山ちゃん、迫りをありがとう。泳げるよ。ちょっと充電があと 20% ですって止まっちゃった。日付が今日になってますよ。日付が今日になってるわよ。そう、直しなさいって言われたのに直さないんです、私は。だって後ろ向きたくないんだもん。俺やだ、後ろ向くの格好取れるから。もう、じゃあ21にして土に変えたい。21と一瞬ですれば加工も取れてない、バレないからね。休日に早起き、早起き苦手な人はお昼に来てくれたら嬉しいです。平田内さん、早起きしてね。規則正しい生活。山ちゃん、千葉龍ありがとう。高幸さん、タコありがとう。ミカエルさん、だるまありがとう。プロフィール耐えて、オッケー。マッツーさん、おはよう。迫ってきてる。え、やばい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 。山ちゃん、ありがとう。うなじ、そう、うなじもやだ。うなじも見られるのがやだ。だから、あんま後ろ向かない。山ちゃん、千葉にありがとう。ソロさんありがとう。皆さん、本当に、広島県、ありがとう。本当に、なんか、4位との差を話したいし、ちょっとでも2位に近づきたいので、皆さん、もう、なんでもいいので、応援よろしくお願いします。本当に。お願いします。吉さん、レボさん、ありがとう。山ちゃん、千葉にありがとう。嬉しい。正成さん、誰もありがとう。そう、1位になりたい。私も1位になりたいよ。抜かしたいよ。ミカエルさん、誰もありがとう。本当に1位になりたいです、自分も本当に。ピロピロさん、ミカエルさん、ありがとう。みんなありがとう、嬉しい。うなじ見られるのと足見られるの。え、でもうなじは、うち綺麗、別に汚くはないと思うから、うなじは最近は大丈夫。前はマジで嫌だった。マピナピさん、ハートありがとう。マサノリさん、ハートありがとう。みんなありがとう、本当に。明後日岡山嬉しい。きなこもちさん、ありがとう。みんなありがとう。嬉しいよ。本当にありがとう。じゃあちょっと最後、あと1曲ぐらい終わって、歌って終わる気がする。あ、でも飴食べてる。はい、飴食べてた。うん。うん！ 2 位との差がめっちゃ縮まった。みんなありがとう。嬉しい。うなじ見せたからかな。山ちゃん、ありがとう。嬉しい。本当にありがとう。みんなありがとう。みなさん、アフリカのおじさん、ありがとう。わさび大学さん、すくねさんもありがとう。みんなありがとう。本当に嬉しい。そう、あのね、うなじ今綺麗ですよ。もう綺麗に。あの、そう、綺麗に、綺麗。もううち、石原さとみさんぐらいのうなじの綺麗。友達が石原さとみさんのうなじが綺麗すぎて、それなりたいって言ってて、うなじなんてものが存在するんだって、そこで初めて知って、そっからめっちゃもう綺麗です、自分は今。もががるさん、ひろさん、ずでさん、ありがとう。うなぎぐらい綺麗、本当にそう。私うなぎちょっと苦手、食べれない。あ、美味しいけど、わかんないけど、うなぎは食べたことないですけど。まさしさん、だるまありがとう。やふぺりさん、ずでさん、ありがとう。本当にねえ、本当にありがとう、山ちゃん。うなじ見てないけど。もう、ありがとう、本当に。涙なんですけど。いでうなじです。よろしくお願いします。ケイタさん、だるまありがとう。ちょっとじゃあ最後一曲歌って終わりにします。時間的に。嬉しすぎて、涙いでかなうです。どうしよう、歌ってる時にさ、口から飴が出てきた。本当に嫌だ。なんで飴食べたんだろう。噛めばいいのか。ASMR します。
やば、うわ。以上、ASMR でした。雨の。え、本当に、山ちゃんありがとう。ほぼ山ちゃん、本当に、本当にありがとうございます。ありがとう、山ちゃん。嬉しい、もう。嬉しすぎて、目から、うろこ。いろんな字本名ですよ。歌うのかさよなら。ちょっと待ってくださいよ、なんでよ。ちゃんと ASMR になってる、やった !ASMR YouTuber デビューだ。ほんとの ASMR。笑い声うるそう、みんなの耳を。壊れるかなと思った。じゃあもう歌います。叶うの夢を叶えるの今で。ありがとう本当に痛い歯が今痛かった。ありがとう、もう夢をみんなと一緒に叶えられるように頑張ります。かぎちゃん、まっつーさん、だるまありがとう。からし大根さんありがとう。ケイトさん、だるまありがとう。ASMR の直後に大声出してカエル化させるカエル化のプロ。そう、うちカエル化の、もう本当に、擬人化。エースさん、誰もありがとう。では。なんか歯が痛い。虫歯？いや、虫歯じゃないけどさ、飴食べた後さ、なんかジーンってするんだよね。5秒したら治る。あ、治った。なんか硬いもの食べると、奥歯が痛くなる。こう飴噛んだりする。カエルの印象しかなかったやめて。エースさん、たかしさんありがとう。本当にたかしさんありがとう。では行きます。バロンです。マッツンさん、ハートありがとう。ケンスキさん、どれもありがとう。真夜中は僕だけの時間だ。もう誰も眠る本当の自分でいられて息ができる。太陽が昇った大地には光と影ができてしまって、その境目に立たされた時に息が止まる。ああ夢の中なら上手にやらなくちゃ、そうもっと楽しそうに生きなきゃ、そんな意識は捨てたい。君と巡り合って僕は楽になった。普通に息を吸って普通に吐いて、君を好きになって肩の力が抜けた。僕は僕のままで変わらなくていいんだ。好きだ好きだ声に出してみる。君が君が好きだ。星空をずっと眺めてると、そう眠るタイミングを失う。目を閉じるのがもったいなくて息ができない。きっと世の中にはたくさんの見るべきものが存在していて、僕はもっと外に目を向けて息をしよう。ああ明日になればもう一度生まれ変われる。昨日までの自分のことなんてもう忘れてしまっていいんだ。息の仕方変えよう。君に教えられた新しい世界
よ。思っていたよりも人生は楽しい。君に気づかされた孤独ではないこと。そう僕が勝手に背中向けてただけ。好きだ。生きることは呼吸すること。急がないでゆっくりでいい。他の人と比べないで吸って吐いて自分のペースで。誰か好きになると知らぬ間に微笑む。思い浮かべるたび幸せな気持ちに。君と巡り合って僕は楽になった。普通に息を吸って普通に吐いている。君を好きになって肩の力が抜けた。僕は僕のままで変わらなくていいんだ。好きだ好きだ。声に出してみる。君が君が好きだ。ありがとうございます。待って、目が乾燥しちゃった。嬉しい、ありがとう。あってミラーボール嬉しいよ、ありがとう。もうそんな時間なの？ちょっと待って待って待って、何時？待って、もう58分じゃ、やばい。待って待って、知らなかった。山ちゃん、いい、アイポーマンさん、きなこもちさん、やぺりさん、ありがとう、ズーデスさん、オノピー、ヤマちゃん、ありがとう。待って、2位になって嬉しい。ありがとう、みんなが、ありがとう、みんな、ありがとう。きなこもちさん、まさのりさん、エビさん、加藤さん、キッチンさん、エビさん、マツーさん、マツーさん、ありがとう、ミラーボール。ヤマちゃん、ありがとう、ミラーボール、嬉しい。カラノタがほんと好き。嬉しい。待って、嬉しいよ、ヤマちゃん、ありがとう。ほんと。ありがとう、ヤマちゃん。ズーデスさん、高雪さん、ありがとう、マツーさん。ペイペイさんだ。ありがとう。今日ペイペイさんのさ、あのさ、アカウントがさ、出てきた。タンタン、ありがとう。やっぺりさん、ありがとう。ピロピロさん、マッチさん、タンタン、ユーイさん、ありがとう。ツーデスさん、ありがとう。カナも、カナも好き。カナも好きです。嬉しい。モグガルさんもありがとう。お疲れ、ありがとう。みんなありがとう。本当に。13位、たまとこさん。12位、そらがにゃってさん。11位、みけちゃん。10位、きなこもちさん。9位、かつおたたきさん。8位、まっぴのぴさん。7位、オノピー。6位、プリン。5位、エイトルさん。あ、変わった。13位、ミケちゃん。12位、カツオタタキさん。11位、マピノピさん。10位、ズーデスさん。9位、オノピー。8位、キナコモチさん。7位、プリン。6位、エイトルさん。5位、ヤフベリさん。4位、アイポマンさん。3位、マッツンさん。2位、サラマンダーさん。1位、ヤマちゃん。ありがとう。ヤマちゃん、ありがとう。みんなありがとう。マッツンさんもありがとう。サラマンダーさんもタワーありがとう。ヤマちゃん、ありがとう。ほんとに。NRR00223。ありがとう、だるま。1位目指して頑張る。ありがとう。ほんとに。みんなありがとうございました。こんな、ほんとに。楽しか